2023年度第1回英検準1級の語彙問題分析していきましょう。初登場単語はすごく多かった。だから1問目から初めての単語出てきたんで、やっぱ初めての正解多いね。7回出てんだ。これは面白い結果だと思います、このデータ。さあ、では始めましょう。もちろんチャンネル。さあ、2023年度第1回英検準1級の語彙問題分析していきましょう。はい、今回もデータ単の提供でお送りします。過去の英検のね、正解になった単語、選択肢に出てきた単語が全て収録されていますので、そのデータから今回一体どうだったのか見ていきたいと思います。初登場単語はすごく多かったっていう印象ですね。正解になってないものも多いんだけど、まあ100単熟語あるわけですけど、25問で4択なんで、100単熟語のうちの26単語が初登場だったんで、お、これはすごいなって思ったし、初めて正解になったやつも結構ありますね。やっぱ英検側も分析されてるって分かってるのかなという印象ですけど、なんでえって思った人もいたんじゃないかなと思いますね。ではデータ単のそのデータを元に見ていきましょう。まず1問目ですね。 don't だから daunted っていう、まあ受け身でよく使うんですけど、何々 is daunted by とかって言うんですけど、まあこれで不安になっちゃうみたいなんでね、やつですが、これ初出場ですよ。初出場っていう出場点ですけど、初めてですね。だから1問目から初めての単語出てきたんで、まあこれ知らない人が多かったんじゃないかなと思いますね。まあ、自分自身は1級の勉強した時ぐらいかな、知ったのは。次が2問目が cram ですね。 cramming っていう ing 系でしたけど、詰め込むってですね、まさに勉強で直前に詰め込むんじゃなくてペースを持ってやった方がいいよっていう文脈でしたけど、これが3回目の出題で2回正解になってますね。じゃあ正解になりやすいんだ。で次がフレア、はい、この火がこう燃え上がるみたいなのから来てるね。なんかこう激化するとかっていうのでも使うやつ。ファイナルファンタジーやってる人だったらね、魔法、火の魔法フレアですよね、あれです。で3回目の出題で過去2回正解になってますね。まあ、これはできてほしかったかな。次がインターベンション、まあこれは大丈夫じゃないですかね。間に来るんですよ、インターとベントですね。はい、介入するわけですけど、これ2回目の出題で2回正解、あ、100% 正解になってますね、今まで。で続いてがプロトコル、はい、最近はネット上でもプロトコルっていうし、あと京都プロトコルとかっていうのでも知ってる人はいるんじゃないかなと思うんですね。京都規定書ね。そうだから何かしらこのルール的なもの、外交儀礼とかさ、礼儀作法とかさ、ああいうのプロトコルって言いますね。で次がイジェクト、はい、この外に出すやつですけど、あの E が外でジェクトが投げるんですね。初めて正解になったの、これ6回出てて初めての正解だって。よく CD なんかも使わないから、 CD プレイヤーのね、あの出すボタン、イジェクトって書いてあることありますよ。イジェクトボタン知らないですかね。続いてオフスプリング、2回目の出題で初めての正解になってますね。まあ子孫ってやつで、これは知ってる人は多いかなと思いますね。大学受験でも習うよね。スプリングっていうのはこう飛び出るっていうのなんで、まあ子供がこう飛び出るイメージを持っとくといいですね。だからオフスプリングってこれ単体でオフスプリングずって S つけないで、そのまま複数扱いになりますので、この辺が厄介です。あの子孫を表す単語たちってね、語法が厄介なんだよね、結構ね。次がディモーション、はい、ディが下、モーション、ノートが動くなんで口角とかってやつですね。3回目の出題で2回正解になってると。次Durable、 ああこれは知ってる人多いんじゃないですか。 Endure とかさ、 Duration とか During とかね、この期間を表す単語によく使う表現ですけど、だ耐久性があるみたいなね、ああいうので。7回目の出題で初めて正解、7回も出てたんだ過去に、とか初めて正解多いね、やっぱね。で続いてが Disclose、 あ、何かこう明らかにするってですね。 Dis、 話すとか否定、 Close、 閉める、だから閉めるんじゃなくて開ける。6回目の出題で2回正解と。次が Elegance、 はいはい、これねエレガンスと聞き間違っちゃったりするやつだね。ここ傲慢さみたいな意味のことです。4回目の出題で初めての正解、あ、やっぱ初めての正解多いね。うん、やっぱ勉強するときに過去の不正解選択肢を勉強していくってことがやっぱ大事なんだなっていうのを気づかされる回ですね、今回ね。次 Incomprehensible ですね、はい、理解できないわけね、 Comprehend できない、それが2回目の出題で初めての正解と。これも初めてだ。次が Attentively、 あ、はいはい、注意深くってやつだね。だからこの pay attention to とかって知ってるじゃないですか。あれですね。この注目側の意味です。あの出席する側じゃなくて。で、注目するっていうのは attentive、そういう形容詞が。2回目の出題で初めての正解。次が forefront。fore が前じゃないですか。front も前。まあそこ両方前っていうのから来てるか。まあ第一線とか、この一番前の最前線のことを表しましたね。
戦闘とか重要部分みたいな意味ですね。これが初登場ですね。初登場でもういきなり正解になったやつです。はい、続いて、フォースフォー。ああ、はいはいはい。こう、強力なとかね。一色のこう押しが強くて強引っていうので、あとは説得力があるみたいなね。そういった意味でも使われる単語ですね。まあ、フォース、力があるので分かったかなと思いますね。あとはまあ、消去法でも多分この問題解けたなと思いますね。2回目の出題で初めての正解と。で、次がレガシー。はい、遺産ですね。まあ、最近はね、レガシーっていう言葉使うようになったんで、日常生活でも。なんで、ちょっと知ってる人が多かったんじゃないかなとは思いますね。3回目の出題で初めての正解。次が altitude。あ、高度ですね。高さを表しますね。5回目の出題で3回正解。あ、これはよく出るってことだね。で、次が、modest。はい。よく使う modest amount とかね。大きくないよ、多くないよ、とかっていう時に使うよね。あとは、まあ、人だったら謙虚なとかね。そういう時にも使う表現ですね。5回目の出題で2回正解になってます。次が、ユニフォーム。ああ、形容詞で出てましたね。この同じのってですね、ユニが1じゃないですか。フォームが形で。4回目の出題で初めて。あ、これも初めてなんだ。続いて、アフェクション。あ、愛情の方ですね。はい。愛着とかの方ですね。これが3回目の出題で初めての正解になってますね。あ、初めてなんだ、これも。意外だな。続いて、バズ。ああ、はいはい。バズるとかのあのバズですよ。はい、ブンブン言うね。バズワードとかってしますよね。名詞で出てましたね。はい。4回目の出題で2回正解。あ、4回出てんだ、ここに。ホールドアップ。ああ、熟語ね。はい。こいつは難かったんじゃないかなと思います。まあ、だから、ホールドアップなんか持ち上げるみたいな意味は簡単なんだけど、盗む側、強盗する側。まあ、ショップリフティングとかってほら言うじゃないですか。あれも強盗する、リフト持ち上げるなんて覚えやすいんですけど、繋げるとね。だから、ホールドアップ自体は7回出てんだ。で、2回正解になっているんだって。で、ただ、前回出た時は、盗むの意味ではなかったと。今回コンビニエンスストアを襲ってたよね。あ、次、ジャンプアップ。あ、これはできてほしいかな。飛びつくっていうかね、それにこう、そっちの方に飛びついて、OK です。はい、それやります。すぐにそれ受け入れるやつね。そのことをジャンプアップって言いますね。あ、ジャンプアップ4回出てて3回正解になってんじゃん。めっちゃ出やすいじゃん。え、次はフィレンですね。あ、フィットインウィズでちゃんと空欄の後ろ、ウィズ出てきてて、よく使うやつね。スケジュールと、かを合わせるね。Fit in with your schedule とかってよく使う表現です。なんでまあできてほしいかな。これは3回出題されて2回正解と。最後は hand over ですね。まあこれを渡すわけです。ハンドオーバーするわけなんですが、初出題ということで初めて。ここで初めてが多いね、やっぱり。どれぐらい出てたんだろう、初めて正解になったの。1、2、3、14。だから初めて正解になったやつが14もあるんですよ。すげえ。こんなに多かったの初めてじゃないっていうぐらい多くない？やっぱ過去問はやっといた方がいいですね。過去に出たもので、不正解の選択肢だったやつも覚えておくと、だいぶ取れたんじゃないかなっていう印象ですね。これは面白い結果だと思います、このデータ分析は。なかなかやりますね、英検。取らせない気満々じゃないですか、これ。ちょっと驚いてます。ただね、データ単やっとけば正解はがっつり取れますから、まあ消去法やれば全部いけるでしょ。だって他の選択肢のやつはね、出てること多いからね。じゃあ実際にデータ単やってみましょう。これにはね、だって今回出たものもすぐに加わりますからね。そう、アプリなんで本と違ってどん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 追加されていきますから。じゃあ例えばどんな感じでやるかっていうと、今回じゃあ名詞やってみましょうか。 Retreat 交代。 Heritage Advocate 支持する。 Exemption 免除。 Assumption はで。 Friction はこれ。 Blaze 火が当たるんで。 Blaze alarm。 Boost は上げる。 Binding 束縛。 Deficit 赤字。 Launch は発射。 Surplus は黒字。 Coverage は報道。 Anatomy 解剖。 Epidemic 伝染。おお、いろいろとデータが自己ベスト、あ、まあ、めちゃめちゃ早く解いたってことか。なるほどね。見れるんですけど、一覧で。こういう風に、様々なところに飛ぶことができるんですよね。知らなかった単語が出てきた時に。で、僕は物書き堂っていうのが入ってるんで、物書き堂で、そのままこうやって飛べば、こうやって見れるんですね。で、そうすると僕、ジニアス英和大地に入ってるんで、ラテン語から来てるんだって。へえ、みたいなね。物書き堂の生句、イディオムのとかだったりとか、用例ですね。例のところ見れるし、いろんなところに飛ぶことができるんですよ。オンラインの辞書、語源見たりとか。まあ、あと分かりやすいのは、この、Google のイメージ検索に行くことできるんで、そうすると火が映ってますね、こうやってね。こういうこともできるし、文の中でどういう風に使われるかなとかっていうのを知りたいときに、もちろん辞書もできるんですけど、ユーグリッシュ行けば YouTube 内の動画見れるんで、例えば TED トークが今回だと出てますね、これね。Really, really important. A lot of our surplus wealth goes towards museums, etc. We sometimes hear it said. っていう風に見れるんですよ。A government deficit
becomes a financial surplus. っていうふうにね、あ、ファイナンシャルと使うんだとかってね、分かったりするんですよ。コロケーションね。で、お気に入りの辞書を選べんだ。じゃあお気に入りの辞書、物書き道具にしとこう。こうやってやれば、あ、いちいち選ぶことなしに、あ、一発でも行くんだ。なるほど、あ、新しい機能ついてる。お気に入りの辞書で一発検索。で、この D を押すと、はい、過去にどれだけ出題されたかというですね、はい、データを見ることができるんですよ。これがやっぱりデータタンのすごいとこですよね。90年代からありますからね、データね。これだけ出題されてるんだ。はい、なんでぜひともデータタンをですね、ダウンロードしていただきまして、iOS 版も Android 版もありますので、ぜひ概要欄からチェックしてみてください。はい、英検準1級受けた皆様、お疲れ様でした。どうだったでしょうか。初めて見たとか苦戦したっていう人多かったのかなとも思いますし、まあ他のパートのね、ライティングとかも、まあもう実はいろいろ受け取って見てるんですけど、書いた人の感想等あったらぜひともコメント欄に書いてください。はい、ご視聴ありがとうございました。テキボーカッチン。